これして、かわいいかわいい。は鳥チャンネルです。りょうちゃんが入れるよ。それに何入れる？それで牛乳入れるよ。ありがとう。じゃあ卵割り入れてください。ブブー。よいしょ。混ぜてください。はい。あゆっくりね。ゆっくりゆっくり。匂いした？美味しくなーれって言うんだよ。りょうちゃんいっぱい寝たね。もう9時だよ。昨日遅かったもんね。美味しくなーれ。美味しくなーれ。はい。美味しくなーれ。美味しくなーれ。あ、どうちゃん便利グッズ届いたんだね。うん、届いた。よいしょ。トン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 。よいしょ。トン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 。あと2個。よいしょ。トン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 。はい。あと1個。よいしょ。あんま聞かせてたら嫌なの。何を？あんま聞かせてる。フライパンにあんま聞かせてたらあっち。こっちよね。りょうちゃん見る。りょうちゃん見る？見ててくれる？見張っといてくれる？ホットケーキ。わあ、すごいね。すごいかな。わあ。せーの。わあ、大判焼きみたいになった。中まで焼けてる？うん。熱い？うまいいよね、普通に作るよりさ。熱い？い。うん。ふわふわになっていいよね。ふわふわ？できてきて。おけききはおいしい。おいしい？これが取れちゃったところだよ。あ、安心だね、なんか。アリがいる。あ、本当だ。食べてるよ。開けますよ。1、2、3、4、5、6、10。かわいいね。じゃあ一緒にりょうちゃんオープンしてくれる？いいよ。オープン。オープン。オープン。パカー。チュウリもイチゴも入ってる。なんでチュウリもイチゴも？美味しそう。ああ。ダメだよ、まだ食べれないよ。食いしん坊さんなんだよ、本当に。これどうちゃん？これもどうちゃんの？全部りょうちゃんだよ。本当にね、この子はね。食いしん坊？美味しいグラタン。りょうちゃんも食べない。ほら見て、グラタン食べるとね、こうやって出てくるんだよ。
笑顔でいるとモテる予感だって。うん。モテる予感。え？どういうこと？こうやって出てくるんだよ。ちゃんと食べた子には。占いみたいなのが。何？占いみたいなの。占い？うん、出てくるんだよ。何だったの？玉川くん。このケーキいいよ。なんで？いいよ、食べないのじゃん。なんでよ。じゃあ食べな。私ゆっくりいいんだから。私ゆっくりいいんだから。いいの？強風ピクニックからの強風シャボン玉。これをね、こうやって合わせるの。そうそうそう、入ったでしょ。これ溜まってるでしょ、こうやって。ほら。すごいね。わあ、すごい。そう。いけ。うわー。全部あっち行っちゃった。うわー、すごーい。すごいね。すごい量出るね。全部上行っちゃうね。あ、ほんとだ。888。お。発射。わあ。すごいよ。上手。じゃあ次ママがやろうか。私か待ってくれ。こっち来た。風強すぎる。やる？ママ、打ってから待っててね。打ってるよ。いいよ。なんか閉じ込められたね。閉じ込められたみたいだった。ダメダメ。どうしようか。ナナさんができない、動いちゃって。ママさんができない。蚊が。ナナが。難しいよ、もう動いちゃうから。寝てる時に取らないとダメだね。もう。さくら。りょうちゃんカメラでーす。ここで電源を長押ししてつけて、ほら見て、りょうちゃんカメラだよ。で、決定。あ、見てで、ここでシャッターカシャッ。ほら、撮れた。ねえ、今やる。撮れたでしょ。カシャ、あ、ほらブレちゃうよ、動かすと。頑張って撮って、カメラマンさん頑張って。じゃあちょっと助手頑張るね。7かけて、はい、お願いします。撮ったよ。もっといっぱい撮って、お願いします。頑張って、カメラマンさん頑張って。カメラマンです。写真
楽しい？写真にする？めっちゃ動かす。片付けてくれてる？それもしかして。まとめてくれる？じゃあ写真係する？はい。動画じゃなくて写真にする？よいしょ。もうさ、おむつアート大変になってくる時期だよ。8ヶ月ってどうやって撮るんだろうね。ねえ、どうしたの？自撮りしたの？こうやって。すごいじゃん。自撮りできんの？すごい。ほら、どうしたの？自由が。あ、見えた見えた。いくよ。うん。見てて。自撮りしてるの見えた。あ。えい。あ、ほら、これして。かわいいかわいい。かわいい。取っちゃったよ。かわいい。ありがとう。開けれる？開けた？やろうとしてんですか？ゴミ箱捨てて。ここ掃除するの？そう。ここ？布団じゃないの？大丈夫だよ。どうなっちゃうの？大丈夫だよ。どうなっちゃうの？吸い込まれないから大丈夫。ありがとう。ありがとう。ありがとう。